2024年7月18日22時頃のツイッタートレンドですが、西川口の爆発、緊急地震速報、マンション爆発、この辺りが出てますね。共産主義トランプ法、大根抜きちゃんみ、岸田の宝、蓮舫叩き。ニュースを見たら、大幅下落、蓮舫叩き、高市さん議員辞職、トランプ法、杉田さん、このようなとこです。